俳優の吉沢亮が2日、都内で行われた主演映画アウェイクの舞台挨拶に山田敦弘監督と共に出席した。吉沢亮、紅白審査員の感想を語る。新年にふさわしい着物に身を包んだ吉沢は、着物は今年初です。と両手を大きく広げて、着こなしをお披露目し、会場の拍手にご満悦。大晦日には、第71回 NHK 紅白歌合戦のゲスト、審査員を務めたが、あの時間ただ座ってるってあんな疲れるんだ。ビビりましたよと苦労を告白。審査員は、別室からリモートでステージを見届けたこともあり、ちょっと気が抜けると紅白に出てること忘れちゃう。家で見てる感覚になっちゃってというが、アーティストの方々のパフォーマンスは素晴らしく、楽しい時間でしたと貴重な経験を振り返った。また、役作りで体重を増やしたことを語る場面では、今日もちょっと若干、昨日の飲みすぎが。解放されたもんだから。昼間からずっとアニメ見ながら酒飲んで、最高でしたねとお仕事を終え、元旦に羽目を外したことを明かしていた。アウェイクは、何回も見たくなる作品。2015年に実際に行われ、当時ネットユーザーや将棋ファンの間で物議を醸した棋士 VS コンピュータの対局に着想を得て、山田監督が書き下ろした完全オリジナルストーリー。天才に敗れ棋士になる夢を諦めた主人公栄一、吉沢が冴えない大学生活を送っていたある日、ふとしたことで出会った AI 将棋のプログラミングに新たな夢を見出し、かつてのライバル、陸、若葉達也と再戦を果たす青春物語。この日は事前に募集した質問に回答する形でトークを展開。アウェイクがこれからの人生でどんな意味合いを持つ作品かと聞かれた吉沢は、ストーリーが特に気に入っていると明かし、あまり自分の作品を見返すことはないんですけど、これは何回も見たくなる作品と思い入れを語った。